はい、皆さんこんにちは。今日もやってきました。昨日は雨で、今日はちょっと晴れ間が出てきたんで急いで来てみたんやけど、なんかあんまりしたけどパッとしてないなこの天気は。というわけで今日はですね、じゃん、先週動画撮影しとったその次のフライトでまたまた落としてしまいまして、これドミネーターね、450ドミネーター、どうなの、昨日徹夜近いぐらいにしてやっと修理完了したんやけども、疲れました。その墜落の内容が機体を見失って落としたというね、本当にしょうもない墜落の仕方で落としてしまいました。でもテール部分ね、この辺がメインにちょっと壊れまして、だいぶカチャカチャになっております。なんとか頑張って昨日直したんですけど、ダメやね、やっぱどうせ墜落するならね、新しい技とかね、チャレンジして落とすならいいんやけど、機体見失ったとかさ、メカトラで落としたって一番なんかしょうもない墜落の仕方やね。本当にもうがっかりですよ。自分でも情けない感じで。とりあえず、テールがメインでザーッとなんとか一生懸命直したんですけど、3時間ぐらいかかったかな。でサーボもちょっとこれね、中のギアがちょっとかけてまして、ミストもサーボが3つともかけとって、でそれでちょっとだったけど、うちでちょっとだいたいどれぐらいかかるかというのをちょっと検証していきたいと思います。これテールが壊れたんですけど、テールがメインでもうこの辺がね、このアッセンブリーでテールピッチってこのピッチやね、この辺な部分で、このホルダーはいかったんやけど、これブレードいってまった。で垂直化の何やったっけ、これスタビライザーで、トルクチューブのパイプで、このテールの、リンゲージロッドで、あとは何やで、もちろんブレードでしょ。ブレードがいってまって、で大概ね、この辺のリンケージ、この辺は大丈夫だったかな、ここのリンケージのここのだけが折れてまって、でサーボギアミストも全滅で、トータルで大体ですね、ざっくりなんやけど、大体19,000円ぐらいになりました。修理にあれどこ行ってもらったって言って押しとったもんで、わずかね、本当に2秒ぐらいの間やったね、あれっつったら、どっかそれの草むらにね、押してもらって、がっかりです。それでもう一生懸命直してみたんやけど、疲れました。本当ね。でこの辺の今ちょっとネジロックでも大丈夫かなと思って、ちょっとだいぶ乾いてはおると思うけど、今からちょっとさっきちょっと自分の部屋の中でねホバリングしてちょっと緩みとかを確認してみて OK やったんやけど、またもうちょっと確認していきたいと思います。というわけで皆さん気をつけましょう。墜落にはね、僕は何百回も墜落して慣れとると言ってもね、結構ねやっぱりへこむね、やっぱりね、いろいろお金もばっかりやってないけど労力もかかるので、ね、労力もかかるし、ね、愛着があるので余計なんか可愛くなってもね、なんか落として泣くまでいかんけどね。でキャノピーもこれ今回まだこのまま使いましておるんやけど、もうダメかな、もうだいぶもう一回落とせば多分割れる感じですよ。もうだいぶもうひびも入ってね、できればね綺麗に、初めはねこれ買った時はワックスかけてねピカピカにしとったんやけど、落ちるたびにだんだん雑になってまった。今ワックスなんかかけてません。この人がね割れてもらっていいとこになってます。というわけで今日は墜落はちょっとフライトはしてないんですけど、一応こんな感じでちょっと墜落するとこれがかかるよってことをちょっとお知らせするためにちょっと動画撮ってみました。というわけで気をつけましょう。安全運行一番ですね。ではご視聴の方ありがとうございました。また。